がないと応援してもらえないから、まあ俺の魅力がすごいんだろうね多分、うん、おそらくもうこれは認めざるを得ないよね。ちょっとしょうがないよね、うん、大したことをしてるわけじゃないけど、うん、昔の方がね面白い配信たくさんしてたよ、うん、最近はもう制限されて大したことしてないんだけどね、うん、フォロー外しやがってごめんね、もう一回するね、うん、ネタ切れですけど、もう終わります。リスナーさん、ネタ切れですけど、メガホンの数、まあナイスを頑張ってるとやっぱ無課金の人も応援してもらえる癖がつくでしょ。だから強いんだよ、うん、ナイスはね頑張った方がいい。20回なんですよ。課金できないけどナイスで毎日応援してくれてるリスナーもいるからね。そういうマメなリスナーがメガホン貯めてくれるから、うん。ワールドカップ実況、今日なんかあるの？ワールドカップ。でも日本じゃないと熱くなれないかな。ブラジルが勝とうがフランス勝とうがどうでもよくない？今日決勝なの？どうでもよくない？ちょっと、うん、まあ、フランス勝つんちゃう？流れ的にはね、レベル高いね。え、フランスとブラジルが戦うの？うん、あ、順なんだ。じゃあ見なくていいんじゃない？はい、ブラジル勝ちます。うん、ブラジル、もうブラジル逆に勝たなきゃ盛り上がらないでしょね。ブラジルとフランスでいいじゃん、決勝で。有馬記念いつなの？有馬記念やりたいな。最後に年男優秀美濃を飾って1年締めくくりたいな。24日、え、イブにやるの？25、どっち？25にやるんだ。25予定ないし、有馬やろうかな。でも最近の競馬は40何万負けて、先々月かで、先月30万負けてるでしょ。やばいよね、もう。もうやめた方がいいよね。もう年間すごい額いくで、こんなことやってたら。でもやった方がいいのかな、ネタで。うん、もう競馬ちょっと怖いでやめたいな、もう。もうやり方がやっぱね、10万ぐらいで済まないからさ。タイトルホルダー一番人気、それ単勝で買ったところでね、リスクがあるよね。リスクが。だから競馬ってマジで効率悪い。俺はあの音カジでねやってたんだけど、バカラの方が2倍になるじゃん。だって一番人気2倍にかけたって18頭出たら18分の1でしょ、確率で言ったら。だからバカラの方がいいよね、うん、ギャンブルって。だって2分1で50万が倍になるわけでしょ、50万かけたら。そっちの方がいいじゃん。やるんだったらオッツ買いしないとね、夢を見ないとね、うん、十何倍とか、うん、あんた嘘ばかり。お前来た瞬間意味わからんコメントしてんじゃねえよ、てめえこの野郎。気持ち悪いな。あ、みんなボーナスの時期なの？でもふわっちゃボーナスとかもらえる会社に勤めてなさそう。うん。ボーナスでした？200万とか。絶対嘘でしょ。80万。絶対嘘でしょ。どんな高給取りなの？28万。リアリティあるね、30とかね。そしたらまあ年収500万ぐらいの人かな。ね。400万とかね、うん、でボーナス58万とかだと
多分600万ぐらいありそうだね、年収。年に2回ぐらいでしょ。80万だったら、もう年収70万、700万、800万いってそう。うん。旦那と合わせて130万。ちょっといいですか？リスナーさん。ちょっと、ボーナスで。ね。僕はちょっとボーナスがないんでね。ちょっとよろしいです。うん。医療系ボーナス。案外看護師さんとか結構いいんじゃない？看護師さんとかは。うん。毎月がボーナス。いや、そんなことないで。毎月ギャンブルだよ、ギャンブル。ギャンブルしてるような感じよ。いや、イベント参加したってわかんないからね。飛ぶか飛ばないかも。まあ、歩合制だね。あ、役員なんで役員報酬しかない。50万円？いや、もったいないな。もうやめよう、有馬記念。もう競馬やめる、もう。ここで目をつむ。もうギャンブルをマジでやめたい。これもう本音なんだよ。やっても10万円とかにする。10万円。うん。10万円でオッズ買いしようかな。で、結構穴買おうかな。穴。うん。そういう買い方しようかな。今年年収、まあ、3000ぐらいいっちゃうかも。多分一番稼いでる。いや、6000はいかないけど、3000万ぐらい。で、ちょっと節税して、まあ、法人すると最大でも、税率 40% だから、最大でね。だからまあ30、まあなるべく絞って、会社に残すようにするつもり。うん。で、今月で今年休んだのは多分、8月か9月に休んでるんだよね。元カノにやらせてたから、うん、それぐらいしかあんま休んでないんちゃう？休んでるわ。元々カノの時2ヶ月休んでるから、まあ3ヶ月休んでますね。まあ3ヶ月休んで3000万はすごいと思う。うん、3ヶ月ぐらい休んでるね。だから休んでるから、休まなかったらもっと言ってたけど、休んでるんでね。うん。もうリスナーさん感謝よな、ほんと。うん。だから休んでる分、アムチンとかに比べると多分稼いでないと思う。で、セージもずっと休んでなかったけど、また休んじゃうから、また年収減っちゃうだろうね。うん。だから、今年1年のマンスリーのポイントを全部集計して、上位3人ぐらい出すとちょっと面白いかもしれない。うん、案外3位に入ってないと思う俺。アムチンは入ってると思う。俺はちょっとめんどくさいからしないけど。年収？年収？年少？年収でしょ。うん。で、小吉さんも休んでる時あるからね、わかんないで。ちゃんと集計しないと。うん。体重93キロとか？それぐらいですね。わしの年収265万。ゼロワン月収300万。嫌になる。でも、稼いだって、税金で何千万取ってかれるんやで。うん。バカらしくないか？うん。ちょっと今日ご飯抜く。ちょっと痩せるわ。痩せる。うん。これ意志固いで。今日飯食わない。ただココイチが食べたいから、まあ、ウーバー来ちゃったら食べちゃうかもしれないけど、まあ、食べない。
家に何もないし、うん、あ、700のやつまでいいですか押してもらって、いや、振りじゃない、ほんとダイエットしたいから。何でそのデブなの。まあ動かないからだね。食う量は1回で多いけど、1日1食だから大したことないんですよね。うん、だから体型を維持してると。1日1食なん でお腹減らないんですよ、動かないから。うん、で唯一のセックスが運動だったけど、マジで運動もしてなくて、もう体力が落ちてる。体力が、配信外、ネットフリックスも全く見てない。うん、ずっと配信見てる。あと LINE とか Twitter とか見てる。でもジム契約しても行けないからね、寝てるから。あのちゃんに飯誘われても断るんだな。断るよ、今の俺は。もうめちゃくちゃ可愛くてモデルに誘われても俺断る。だって配信あるだろ。うん、断るね。嘘じゃない、本当に。うん、じゃ目の前に美女がいてパンツ脱いでまた広げてても俺は断る。断るで、今の俺は。うん、もうそれぐらいになってる。いや嘘で、本当なんだよ。だってあのグータラミオンちゃんも断ってるっしょ。マジで興味がない。だってしょうもない、なんかしてもないのに暴露されてもマジで嫌だから。でも女の家も一生泊まらないよ。でここに連れ込むことももうしないよ、めんどくさいから。うん、いや本当ですよ。これからはもうそうなってくれ。うん、もうしょうもない女、地雷踏んじゃうから。うん、私も暴露しようかな。したら、あるなら。もうネタないからしてほしいんだけど、誰か。うん、暴露ある人いる？ちょっとなんか、あるならしてほしい。うん、頼むわ。うん、していいで、なんでも適当に。うん、しようかな。うん、してよ、うん、いいよ。うん、ちょっと配信つけてきて、誰か暴露。 DM 来たくらい、なんて来たの。うん、 DM、 まあ DM は確かに、まあ、最近はないけど前までは送ることはある。自分からね、遊ぼうって来た。俺がよく送るやつだそれ。なんて言ったの、遊ぼうって来て。うん、なんて言ったの。うん、ホテル行きたいとかは送らない。うん、適当にごめんなさいって断ったんだ。断られたことないけどね。うん、でみんなに送らないで、あのツイッターの新しいフォロワーでちょっとサムネ可愛いっぽい子に送る。だって連絡来ないんだもん。うん、待ってても来ないんだもん。で出会い中なのかな。うん、それくらいいいよね別に。いや配信がやっぱ寂しいからね、出会い中かもしれないけど、最近は送んないで。最近はマジすぎて引いて、嘘つくなよ、誰だよてめえ。ちゃんと断ってるで。ラブレター来るけど、ちょこちょこ。今月会えないかな、いろいろあって、もし会ってもらえるならこれが本当に最後にするから、無理なら大丈夫だけど、しつこくごめんなさい。クリスマス企画に突したらって、ほら断ってるでしょ、すごくない。うん、断ってるで俺。うん、わかるっしょ今の俺の状態が。この子は普通に若い子やで、20代の子やで。いやおばさんじゃなくて20代の子よ。うん、でも京都はデートしようかなと思ってる。うん、
この前なんかファンタくれた子、あの子今いるか知らんけど、17日名古屋行くからそれついでに京都行ってと思って、つか516号、もうコメントがしつこいぞお前。いや、みやみやちゃんじゃない。24日いいよ、おいで。うん、来たらいいよ、遊びたいなんで、とつ来たらいいやね。一緒にあの20人連れて焼肉行こうかな。焼肉行くきゃで、大ライスと一人あの肉を5枚まで、金がやばいから、うん、でお酒は飲めない、うん、大ライスは強制、うん、で肉5枚まで、それならいいけどね、うん、ケチくせえで20人やりたい方でやられたらいくらするんだよねえ。やりたい方でやられたら2人で1万だとして10万かかるやん。嫌だね、そんな。まあでもいっか、うん、それぐらい。でも大ライスは強制だよ、うん、大ライス。焼肉行くか、みんなで。肉でも男でもいいよ、うん、友達だろ、うん、会員制とかないな。行くよとか本当に来るの、ね、プレゼント作りもしないと。手作りプレゼント豪華や、豪華でめちゃくちゃ。パーカーもあるし、あとゼロワンカフェのマグカップとかグラスもあるしね、うん、あと手作りのプレゼントもあるし、手作りのプレゼントが一番価値あるんじゃない。で、色紙にあのサインしてステッカー貼ってね、で現地で名前書いてあげる、何々くんへとかね、何々さんへって、うん、でその人だけのプレゼント、先着20名やで。で、あとあのコスプレも買った、サンタの。うち機械とかない、普通に写真撮れば携帯で。ナイス押しお願いします。押してください。新宿のゴジラ前でいいか、うん、後ろかめっとこ、あの広場でいいんちゃい、うん、1時間で20人来なかったら休止する、これは言っとくで、うん、休止するからな、さすがに告知しといて来なかったら、うん、配信しながらでもまあいいんちゃう、まあ配信しながらちょっと嫌だけどね、うん、気分的にですよね、そうだよ。映りたくない、まあ映さないからいいよ。配信者、まあまあでも配信者でファンもいるからね、うん、NG に、いやでも一応ちょこっと配信してるっていう人多いからね、うん、閲覧はないけど配信してるっていう人は、それ制限するとなかなか20人来なさそうやね、うん、だって春子みたいにやってる子も多いからね、うち、うん、これね、あの来てほしいじゃないんですね、うん、あのぼっちで寂しい人のためにやるんだから、無理して来なくてもいいやね、予定がある人は。で俺もまあ寂しいっていうのもあるけどね、うん、リア充は来なくていいやね別に、うん、リスナー還元の企画の話したら還元しないよなっておかしくないお前、還元する話してるのに。クリぼっちだけ、まあせめてぼっちで来たら、うん、カップルでみたいな来られてもね、うん、
まあ、夫婦はいいけどね、夫婦は。ボッチェ寂しいから行く。マジで来る人と風船投げてみて、ちょっと把握しとくわ。来てくれる人、名前見とく。適当に投げないでね。来ないでしょ。あ、そう。あ、ほんと来てくれるの嬉しい。あれ？ちょっと待って、フォローしてなくないこの子。来るの？3人だけ？職人マンとかマリオ来てもね。もう中井丹とか来てもね。もうちょっとないの女の子。もうちょっと。正直迷ってる。あ、そうなの？あ、来てくれるの？こっちゃんね。何回投げるのもう職人マンも。行きたいのに。とか、うるせえんだよ、中井てめえよ。サンドイッチ作ってもらってんじゃねえぞ、てめえ。延長終わりますか。いや、会いたいとかいいから、お前。いや、マジで来なさそう。どうすんの、これ。もうやめるか、企画。やめようか。これ来ないな。この感じだと。マジで来ないで。告知しても。20時より早めれないデートがあるもんね。夜ね。ひどいね、7号も。クリスマスデート前に会いたいってことでしょ。もういい、やめてもいいんじゃない？もう送ろうか。とつまちやめて。20人に。ね、抽選して。そっちの方が良くない？俺も惨めな思いしたくないで、クリスマスまで、イブに。そんな惨めな思いして、自傷行為じゃん。アーヤンとコラボ、なんか、なんで？早めてよって、8時しか無理だよ。19時とかぐらい。まあ、19時ならワンチャンで。張り切って20人プレゼント作っても来ないんじゃね。ゼロワンがコラボじゃなくて、SP サラリーマンさんっていたでしょ。あの人とコラボしてって言ったの。じゃあ終わるわみんな。ちょっとナイス最後押しといてね。じゃあ終わるんで、また明日かな。ちょっと寂しいけどね、俺も。たまには配信時間短い日も作るって話だったよね。休止はしないけど。サンタの格好は、ああ、するよ。エムちゃん来る？エムちゃん来てほしいな。エムちゃん。イブ。おやすみ。またね、みんな。もうネタ切れなんで。ナイスやる気？まあ、700ナイスぐらいでいいんじゃない？手抜き期間じゃないです。じゃあね、またね。